突然この世を去った母さんが俺に残していったのは5つ年上の姉貴。見てもおい、なんだよその格好。五郎ちゃんってさ、童貞でしょ。兄弟だからこそ燃えるんじゃん。親もいないんだし、やり放題。女の子といるとこ見ちゃったんだけど。隣の水野も。私、友達なんて思ってないから。五郎ちゃんとどういう関係？本当に好きなんだよね。彼女とか作ろっかなって思って。好かれてるから好きになるとか、そういうのなんか違うよ。好かれて好きになって何が悪いんだよ。春はそういう経験ないのかよ。春って呼ぶのいい加減やめてよ。だから姉ちゃんじゃねえし。好き同士だったらさ、二人で勝手にやってればいいじゃん。カウトされたんだよね。なんだよグラビアって。危ねえよ。五郎ちゃんと付き合って。家族は家族だよ。私たちは兄弟で。今更かよ。何なんだよ。いいじゃんか春で。春のせいだろ。春はダメだよ。ゴロちゃんさ、おかえり。ゴロちゃん、ゴロちゃんも脱いで。いや春は。ゴロちゃん、てかゴロちゃんはいつも嘘ばっかじゃん。ゴロちゃん、春。らしさに変わる。ごめんね、ちゃんとお姉ちゃんになれなくて。ああ。